こんにちは。カーネーション担当のニアナイチマサトです。本日は輸入商社クラシック様よりコロンビア産のカーネーションのご紹介です。今季秋冬新品種とおすすめ品種が揃っております。では紹介していきます。まず一つ目はこちらスリルシリーズです。展示させていただいておりますのはナイトスリルとコバルトスリルになります。他にもスリル系たくさん出てまいりますので、こちら渋みの秋冬おすすめ品種になります。よろしくお願いします。こちらは従来からありますダマスカスと新品種のロイヤルダマスカスになります。ダマスカスよりも少しラベンダー味の強い品種になっております。次に紹介するのはこちらのノビオシリーズです。定番品種のバーガンディとバイオレットに加えて、こちらが赤系のノビオのサムライ、紫系のノビオブルーガル、でこちらが新品種になります。ピンク色のノビオのフレンジになります。秋冬おすすめのおしゃれな複色です。こちらは昨年より出荷いただいておりますワインカバーとカバーになります。渋みの色味で複色のピンク系のくすみ色の入り方が違うのが特徴です。こちらも緑系の複色で新品種モチです。カバーやワインカバーよりもくすみが少なく、ポップめの緑に明るめのピンクのサシが入っているのが特徴になります。こちらはキャロラインゴールドです。濃いめのオレンジでキャロラインという品種の兄弟品種になります。ピーチマンボやサフランなどと同じような明るめのオレンジになっております。こちらスプレーカーネーションの新品種、濃いめのオレンジの複色のミレーヌとオレンジの単色のアイラになります。こちら新品種のブルットとジョイスです。ブルットの方がライトライトピンク、ジョイスの方がもう少しピンクがかった品種になっております。2つとも巻きもしっかりしておりますし、光沢もあり綺麗な品種でございます。長年親しまれてまいりましたマーロの方が少し近年コロンビアの気候と合わなくなってまいりまして、生産が減っております。その中でマーロの代わりの品種としてこちらお使いいただけるのではないかなと思います。ぜひよろしくお願いいたします。